ボス、いました。確かに怪しいな。今クレオパトラの涙を手にしました。ますます怪しいな。ジジュン。あ、ダイヤが盗まれている。しまった。ネズミ小僧に盗まれた。逃がすな。おえ。ネズミは必ず犯行後、近くの美味しい店に行く。今じゃネズミが寄った店は大繁盛。我々刑事がラーメン屋を回転させるんです。ネズミをおびき寄せるんです。燃えてきたぜよ、熱い男だ。にするお風呂にする？うん、どっちもしない。お前を幸せにする。甘くなったろ。この汚い教会はぶっ潰して、その跡地に巨大ペットショップをオープンする予定よ。教会の跡地にペットショップ？きっとシスターやネズミのお姉さんが何とかしてくれるよ。パパ、あなたが犯人だったの？ということは、ランチ、自分がネズミ小僧です。あれは25年前の出来事でした。情けないぜ。じゃあもういいよ、煮卵は。これで、業界の借金を返してください。チュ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 、ネズミ小僧、お渡しです。あのマカロニグラタンが山下君を食べる？だからでも、ミミに食べさせるラーメンなら誰にも負けない。私が本当のネズミ小僧だ。あー、くそー、またしても取り逃がしたか。つまりネズミは猫舌だ。